23ぐらいで23ぐらいにしてんのかな。すげえな。空港とか帰れるかな。ちょっと帰ってみよう。日本の海で前半中央半サイドなんか急に強くなったよ。すっごい風来るんですけど、ハイパーモードにしたらすっごい、いやありえんぐらい来るな。すごいなこれ。うわ、こんだけ離れとっても来る。すごいな。すごいねこれ。あ、すごい。風の威力がすごいな。風の威力が本当に今までねえなこれ。こんな強いのはあんまねえわ。音が違うわ。なんかちょっと停止してめ。停止。少しは使ったの。0円やけど